次目の戦だ。時は戦国、いずことも知れぬ山奥の古道にその者たちの姿はあった。竜の右目片倉小十郎率いる敗走の伊達軍である。天下への志を胸に揚々と南下を試みたものの、魔王亡き後に猛威を振るう豊臣の手のひらはあまりにも厚く、小田原北にてあえなく玉砕。肩を寄せ合い必死に落ち延びる様は、皮肉なことにこの豊臣波動の世においていかにも普遍的な情景でしかなかった。先は風下、人も通わぬ暴れ道、身を隠すにはこの上ねえ。政宗様、今しばらく忍ばれよ。この峠を抜けるまで。過疎消し流走。気配がぬめっていやがる。嫌な山道だ。いや、よどんでいるのは俺の心か。ウサギよ、フクロウ、俺たちの息を知らせてくれるなよ。
来た、豊臣の奴らが来た。豊臣、力の秘訣でここまで人を脅かすか。王城に戻りて、俺ごめんだよ。小十郎様だってお連れえんだ、足は引けねえ。敵の力を読み損ねた、全ては必然か。命令してください。頼んますよ、ヒット。時が許せば薬の一つも詰めるものを。どうかこらえられよ、政宗様。
我らに名前はない、我らに懺悔はない、故にお前にも何もない。そうか、違うか。やればわかる。時はあるのだ、日はすでに落ちている。てめえらがここにいるということは、どこかで見た顔だな。つくづく縁があるな。互いに好ましくはないだろう。てめえらを切り、政宗様の無難を得る。正当はそれだけだ。惑わされはしねえ。本当にそうか。それが正解か。まあ我らにはどうでもいい。俺が立つ理由、てめえらには分からねえだろう。そうだ、てめえらに欠けたものだからだ。健在か、ならば傷つけ。ついていくと決めたんだ、小十郎様に。死んだか、ならば来世によみがえる。再び負ければ奪われる。再び負ければ潰される。三度負ければ嘲笑う。それが戦だ。騒ぐな、こぬれよ。俺の席など分かっている。過ちは二度と犯さねえ。やはり嫌がったか、松永久秀。ごきげんよう、竜の右目。小田原への押し入りか、それとも追いはぎか。どちらでも構いはしねえ。今はてめえに関わってなどいられねえ。ケイトは随分久しいが、正直驚いたよ。
兄のそのような瞳を見ることになろうとはな。何？そう、おののき不安に揺れる古流の目だ。てめえ！あの真夏はいいな。映画の小田原、その壁をも砕く平、人の根元に眠るものもまたえぐり出されてゆくのだろう。まあ気がするだけだ。まずは目の前のものを改めるべきだろうな。なあ、竜の刀。刑の在りかは眠りし竜のもとではないはずだ。その問答、第七の刃として答えてやる。てめえの邪気に染まる爪などありはしねえ。なぜ刀を差し出して命乞いをしないの？主の身のためならば、それは捨てるべきものだ。てめえと語るたび、俺の中から何かが消える。頭を垂れず、逃げも隠れもできぬままか。知らなかったよ、罪を重ねるのが趣向とは。てめえ、てめえといえる男は、刑が切り捨てたいのは己自身だ。そうだ、刑は勝負を知っている。しかし戦には無知だったらしい。てめえの戯言に利を感じる日が来るとはな。腹心の過ちにより主を失いし命と、刑の命を用いるにしては少々つまらないな。いや、先だっても一つ取り損ねたばかりでね。今は人間の爪を賜る気分ではないな。その爪には違う逸話を期待しておくよ。遥かなる高み、この右目に映す光景はそれじゃねえ。俺にはまだ見定めるべきものがある。松永久秀のあざけりを胸に屈辱の退却行を続ける奥州伊達軍。そんな彼らの耳に思いもかけぬ一報が届く。豊臣秀吉、徳川家康の反旗により沈没。敵の追撃はもはやないと確信させるだけの吉報に胸をなで下ろして川中島に踏み込んだ一行。この時片倉は気がついていなかった。己が内に宿る鋭敏なる直感と断りが相次ぐ苦境と疲弊の末に麻痺しきっていることに。誤算の霧が散った今、私を阻むものはない。いざ海へ、横たわりし者すべていてつかせよ。軍神、虎を求めて降りてきたか。東の末路。
トライオン、あなた様の武運を祈ります。真なる戦の地にて巡り合いましょう。刑事、辛くは屋敷でお休みなさい。ごめんな、剣心。少し体を動かしたいんだ。じっとしてると壁の模様まで怖く見えてさ。無敵の俺が立つ限り、毘沙門天は絶対無敵！雪景色は多かれど、雪をも溶かす恋の花。冬を乗り越え、その時を待つ。さあ、鮮やかな恋よ。この前田圭司という木にウグイスを呼べ。前田か、そんな目をして戦場に立つな。今の俺に加減をしてやれる余裕はねえ。さっき剣心にも止められたよ。優しいな、みんな。昔馴染みの死に目も知らない俺は白状だよな。それを決められるのは俺じゃねえ。悔いの残らぬようになすべきだった。てめえの席と言えるのはたったそれだけだ。そう、いつも遅すぎるんだよな、俺は。恋に溺れりゃ浮世は極楽。これが人の いざよ、細れし竜に引導。弱った敵が相手なら俺は無敵。それはともかく俺は無敵！
け。ここまでか。主人公なのにやられた。この凍土は私の心、かたくなに人を拒む。さあお前も帰りなさい。風雪乱舞に何の意味がある。食いる男で様子見か。山おろしよりも冷えた戦だ。あの男、剣心様のお心も知らず。良いのです、あれもまたしかり。こぼれし者を出した非道には変わりない。の怒りを買ったとでも言うのか。氷の判断か。この地があなたも冬将軍だ。政宗様を布で包めよ。体が冷えたら終わりだ。へい、俺たち気合入れて温めよし。悪くはなかった。だが情けはかけられねえ。引きなさい。お前たちの手には負えません。軍神の息が宿っています。はは。私が不甲斐ないばかり。暴れ回ってるわけじゃねえ。あの時は。負けない。勝って戻るんだ。あのお方の日々を乱す者め。出て行け。剣心様の愛する雪景色にこれ以上踏み入るな。なぜ怪我人を連れて迷い込んだんだ。迂回なり町で治療なり手はあっただろう。戦場での功績だけが忠義だと思ったのか。先の俺はそう思っていたのだろうな。てめえは歓迎するのか。冷たき軍神の出陣を。全てはあの方のお幸せのためだ。私個人の意見など関係ない。くじけき、ろくに戦えぬ男を置いてでもか。あれは私だって止めたかったんだ。もう言い合いはやめだ。政宗さんの傷に響く。ああ、争うのは達者な人間だけでいい。春日様、小牧長久手より下級のミッションが。何？
分かった、確認する。そのような及び腰で戦は務まらぬ。損ずるか。秀吉、お前の最後は寂しくなかったか。一筋縄とは思っちゃいねえ。俺、お前の本音を聞いたことがあったのだ。ハンデ、そっちでも秀吉の世話頼むな。立ち止まるもよし、追いゆくもよし、けれど願わくば今一度我が元に。刑事め、足手まといになってどうするんだ。刑事、よくぞ引きました。お前の御霊、打ち捨てたくはなかった。魔の者は消え、歯の者は落ち、私たちの時は満ちた。しるべなき道をたどり、いざしるべたるあなた様のもとへ。かささぎの橋を渡るのはただ一人、私のみ。戦えぬ者を見放さない。右目よ、それがお前の限界です。何度見逃せば気が済む。右目として捉えるべき初夏の動きと力を。捉えよ、そちの橋にてしばしお待ち。一つだけ問おう。くじけた男を餌とする、それもあなたの戦か。それが戦のために捧ぐべきものなれば。軍神の手のひら、血の通ったものと思っていた。ゆえに傷ついた敵に手出しはせぬ。そのような楽観はそなたらしくもない。兵のため、望みのために最善を打つ。それができねば率いる資格はありません。結局一番の半端者は俺か。この私を打ち覆せばよいこと。そなたは武人から将へとなりつつある。見届けられぬのが惜しまれること。知らず迷境のうち、もどかしさを抱き眠る。市中に生を求むべし。俺は決して降りられねえ。
さらば剣心様。武田が徳川に敗れました。何故貝の虎武田信玄が病に。今生の縁は今や夢うつつ、なれば冷たき棺にてまどろみましょう。あのお方が封を解くその日まで。失意の軍神の影が奥州の地をも包んだのか。館に帰り着いて5日、10日と過ぎた今もなお、国主伊達政宗が目覚める兆しはない。そんな日々を一変させたのは、国境に姿を現した徳川軍であった。1日経てば一ノ関、2日が経てば平泉、にじり寄る大勢力を前に伊達軍が打てる手立てなど何一つない。最悪の窮状を前に、片倉は己が心に問うた。今己がなすべき戦とは何かと。この木に王子を飲み込む腹か徳川。いや、落ち着け。分身のごとき氷となれ。俺がなすべきは吠えることか。そうじゃねえ。明け方の月、政宗様、あなたに一つ詫びねばなりますまい。この小十郎、長らく戦を忘れておりました。真剣勝負にかまけるあまり、勝利がための戦を怠った。この目はいつの間にかあなたの右側ではなく、ただ夢だけを見ていたのです。あなたが未だに目覚めぬのは、俺が負わせた戦の重みに耐えかねてか。なればこそお見届けあれ。この小十郎が果たす明け方の戦を。独眼の竜となりて雨かけよ。
そのために俺は刃を取る。それがし徳川家康、同盟を切望する奥州国主伊達政宗殿にお目通り願いたい。参加か並立か、まずは肝を晒してみせろ。さすがは北の雄、どんな時でも牙は抜かないか。分かった、心ゆくまでわしの腹を覗いてくれ。ここで手を組んだとて、いずれは敵味方だ。天下は一つきりだからな。承知の上か。無論だ、そうならないよう努力はするがな。さて、みんなの不安を取り除かなければな。何かの正体を。そんなの花から決まってますぜ、小十郎様。すさまじい輸送力、大空を自由自在に。我が城さんに見出した力強さとぬくもり、そう、これぞわしが受け継いだものの姿だ。嬉しいな忠勝、この戦いの後世にも頼もしい絆ができる。豊臣を討ったばかりのてめえが欲するもの、それは地盤と勢力、背後の保証だけだろう。東軍の主力を迎えるには数が少なかったか。無礼と取られなければいいんだが。この数の差は人望の差なんかじゃねえ。人たちこそ唯一無二のお人だよ。三成と独眼流か、激しい戦だったんだろうな。ここはこんなもんでいい。問題は次か。ついていくと決めたんだ、小十郎様に。ずっと一緒に歩むんだ、家康様と。おめえらは下がれ、ここは俺が引き受ける。承知。竜の右目、奴もまた竜に他ならん。望むのは俺の勝ちじゃねえ、伊達の勝利。ここまでか。立ち上がれ、主の信を裏切ってはならぬ。家康様こそ明日に光をもたらすお方。白旗きれいに選択しといてよかった。今の俺に骨を休ませる資格などねえ。
ズメは好きか。竹の林でさえずるスズメだ。流れが変わったな。今はこちらが風上だ。怯える顔が見たいわけではないのか。作戦をして交わらぬ者、それが忠義だ。貴殿と家康様、望む世は同じはず。徳川、てめえの腹に遠い何かが見える限り、この奥州の地を踏み荒らさせはしねえ。長宗は氷のように、立ち合わば火のように、あれでこそわしの知る片倉殿だ。死は空の月が見とってくれる。安心しろ、てめえを侮ることだけはしねえ。この絆もありがたく使わせてもらうぞ、最上殿。整備とやらはわからないが大丈夫かな。いや様、仕掛けモグラが暴走。ああ、田畑がボロボロに。何たること。怒りよりも重い感情を教えてやる。汚れてしまうほどの極み。農民のためにも引けねえ。それが約束だ。並べ、進め。誇り高き者の二つよ。了解っす。そうさ、俺たちだって石垣の一つだ。てめえを崩せば、だいぶこちらへと傾く。空の月が見とってくれる。Come on!
俺ら。マサルネ様の身に変わりはねえな。へい。まだ癒えていないのか、独眼竜。だからこそ片倉殿はあんなにも。マサルネ様、夢を普通のご覧あれ。この小十郎が示す新たな覚悟を。片倉殿、古傷を負っているのではないか。隠さなくてもいい。動きを見ればわかる。小田原か。独眼竜をかばってつけたのだな。すぐに手当てをさせよう。幸い腕のいい薬師もついて。断る。施しは受けねえ。なぜだ。わしらは信用ならないか。今もなお独眼竜が苦しんでいるからか。自分一人が楽にはなれないと。そうか、分かった。理由は情けに甘んじねえ。理由の上には誰もいねえ。東の陽光たるてめえであってもだ。その信念、命取りとなるやもしれないぞ。それが俺のなすべき戦だ。二言はねえ。てめえの戦は天にも通じる広さなんだ。俺の戦はもっとひそやかでいい。なすべき戦は傷つけず勝つなど不可能だ。戦わず手加減など考えるなよ。それは侮辱だ。見逃さず、奪わせず、襲わせず、屈さず、すべては竜が舞うべき空の彩りを残すため。お前もそう思うか。と、人とはすごいな。目を凝らし、あらゆる補佐を務め抜く。それが俺の見出した誠の真剣勝負だ。お前の戦、そして絆、確かに見届けた。独眼竜、わしらは本当に下方者だな。こんなにも強き絆に見守られているのだから。俺は月となり戦を照らそう。日を望む民にいとまれし、明け方の月として。穏やかな日もいい。しかしおぼろげな明けの月もわしは好きだ。ここまでだ。七つ目の刃がてめえを引き裂く。スズメは好きか。竹の林でさえずるスズメだ。生きるぞ。誰かに悔いを強いること。この世のために消えねばならない命がある。そんな断りに縛られぬようにわしがする。今この場に情など必要ねえ。それだけはわかる。
なんとかなったな。やめるんだ。そうなってはまず引き抜けない。お前が傷つくだけだ。大したものだ。わしの負けだよ、片倉殿。東の将、徳川家康。今ここに奥州伊達政宗公の徳福するを祈願し、退却する。情けのつもりであれば。とんでもない。わしは感じ入ったのだ。奥州が誇る明け方の月、その気高さと雄大さに。次に来る時の喜びがまた一つ増えたよ。では独眼流によろしくな。政宗様、あなたの道はまだ続いております。あなたが再び天に駆け上がるその日まで、俺は地の全てを見通しましょう。